皆さんこんにちは、 B レジェンド大林です。それでは今日も染田とトレーニングやっていきましょう。今日は下半身のトレーニングでバックランジやっていきます。このトレーニングはですね、太ももの裏側ですとかお尻を中心に前ももの筋肉も補助的に使います。下半身の筋肉を効率よく鍛えていくトレーニングです。気をつけの姿勢から前へ習えのようにまっすぐ腕を伸ばしていただいて、そこからですね、片足を後ろに踏み出してしゃがむ。そして後ろ足の膝が地面につくくらいのところまで下がったら上がってくるという形でやっていきます。染田はですね、片足15回ずつ2セットずつこれからやっていきますけれども、片足でやる分ですね、かなり負荷が高いので、慣れていない方は5回とか10回とか少なめの回数で無理をしないように始めてみてください。それでは2セット目やっていきます。しっかりお腹に力を入れて、まっすぐ前を見てですね、体がぶれないようにしっかり前へ習えの状態で伸ばした腕がですね、ぶれないように注意をしながらやってみてください。疲れてくると後ろ足で蹴ってですね、体を上げてしまいがちになるので、しっかり体重を前足に乗せたまま後ろはそっと地面について動かすように、決してですね、後ろ足で蹴って上がってくることのないように注意してみてください。普通のスクワットでも十分効果的なんですが、片足で行う分ですね、バックランジの方が負荷が強くなりますので、器具がなくてね、自重のトレーニングしかできないという方にもこの種目は非常におすすめです。頑張ってやってみてください。それでは3セット目やっていきましょう。ちょっと染田が疲れてきてですね、後ろ足の膝が落ちにくくなってますけども、皆さんは疲れてきてもですね、しっかり下まで下ろしてあげるという意識で行ってみてください。これぐらいになってくるとどうしても楽をしたくてですね、後ろ足で蹴って、上がりたくなってしまうんですけども、そこはぐっとこらえて前足にしっかり体重を乗せたまま動作をするように意識をしてみてください。しんどいようなら回数を減らしていっても全然構いませんので、綺麗なフォーム、可動域をキープできるように意識をしてみてください。だいぶ染田もしんどそうにしています。自重ですけども、かなり負荷の高いトレーニングです。その分効果もかなり高くなりますので、ご自宅でね、器具がなくてもしっかりね、結果を出すことができる種目ですので、最後まで頑張ってやっていきましょう。ラスト1セットです。しっかりお腹に力を入れて前を向いて、しんどくなってくると顎が上がってしまいがちになるので、しっかり顎を引いたままですね、前を見て動作をするようにしてください。さあ、このラスト5回がしんどいんですけども、頑張って続けていってください。ただやるだけじゃなくて、綺麗なフォーム、可動域を意識して最後までやっていきましょう。はい、OK です。お疲れ様でした。